自分がいろいろいきさつあってF テレビの警視が発端になっていろいろあったわけなんですけど、うん、まあこれ名前わかりますけど、うん、あえて言わないですね。キヨ、はい、やらしいですね。もう辿っていけばパンクラスに至ったわけなんですよ、うん、自分たちは全然別のなんていうかね、スポンサー活動をやってた時にそういうことを言われたんで辿っていったら、うんうんうん、それでちょっといくらなんでもお前たちそういうことを言うなんて違うんじゃないのって、そういうことを言いたいわけなんですよ、うん、それでね、じゃあ高橋っていうのは全然話が違うわけなんですよ、わかります、うんうん、出すんやったら上のやつを出せって、うん、あの文章、あの文章というのはパンクラスが10月4日に開いた記者会見終了後にリングス宛てに出したものを読むと、うんうんうん、高橋が船木鈴木の心情を察してどうのこうのって書いてあると。そんなね、アントニオ猪木とかね、ジャイアント馬場のような手を使うんだったらねプロレスはどうのこうのなんて言いなさんなよ。そうでしょ、うん、ねえ、思いません、うん、とこれはマスコミに対してこれはごめんなさい、ね、はい、どういうことなんです。高橋が船木鈴木の代察して代弁でバーッと発言したこと、うん、だからまあ猪木とやりたいんだったらまずは木村健吾を倒せみたいな、はいははははあみたいな意味合いじゃないですかね。なるほど、うん、はい、たどり着くまでには、うん、こいつを倒してからみたいな意味合いで、それをだ昔の猪木とか馬場の手法みたいな手を使うんだったら、うんうんうん、っていうことなんですよ、はい、でね、はっきり言いますよ、俺もね昔そういうことを言いました、うん、でも俺が言ってた頃はね、新日本プロレスの中にいて言いました、うん、こそこそとはね違うんですよ、うん、でね、あのそういう詫び状とかあるんだったら出せるもんなら出してみろとか言いますけど、それに関しては極真会館館長の松井くんが仲介者になって、言ってますんで、その詫び状のことを問い合わせてください、うん、ただ彼はあんまり巻き込みたくないんで、仲介者っていうんで彼が間に立ってくれてるんで、うん、今一度ちょっと気をつけてほしいんですけど、うん、そういう詫び状の件に関しては彼が証言してくれますから、うん、ちょっとこれは、うんうん、見えないですよね、うん、はいはい、じゃあ飛ばしましょうか、はいはい、で彼も変な話は困るっていうんで、彼の意向っていうかね、思いやりを組んだ部分で公開しませんと、それを分かった上でね、言ってる F テレビの警視も話をわざわざ大きくするようなね、うん、尾崎社長に何を話してるか知らんけど、そういうことを言うんであれば自分も考えがありますよ、自分たち実害を持ってますから、だからなんていうかね、ちょっといい加減にしてくださいっていうのもねあるんですよね、うん、それでまた業界内にいてもね、パンクラスがどうだとか言うつもりはありませんよ、うん、それぞれの団体の事情があるんでしょう、うん、自分たちをかっこよくするために足毛にするのはちょっと違うんじゃないんですか、自分はそれが言いたいだけなんですと、うん、でね、過去散々シュープロ市場とか格闘市場とかでね、人を揶揄するようなことを散々言っておいて、今更悪口言ったことはないなんてことをね、どういう神経したらそんなことを言えるんや、うん、またこれ、うん、飛ばしませんか、ちょっと待ってくださいね、どこをどう飛ばしていいのか、うん、あ、なるほど、ごめんなさい、じゃあまたそれをね、面白おかしく煽ってるマスコミの皆様、俺はあんたたちを軽蔑します、軽蔑しますと2回言ってます軽蔑しますと2回言ってますね、本当に、これ、ちょっとテープを起こしてそのままですか、そのままですよ、右から左、これもあ、なるほど、あえてそのまま乗っけてる、あ、生の声ということで、なるほどね、はい、そういうことなんですね、ちょっと意味合いが通じないところも出てきちゃうんですけど、うんうんうん、そこはちょっとご了承願えればと思います、うんうん、はいはい、で言ったことがちゃんと伝わればいいんですけど、特にね、うん、そういう悪口言うっていうのはね、シュープロの浜辺編集長を指さして、あんたんとこの獅子倉くん問題ありますよ、そのうちね営業妨害で告訴しますよ、いい加減にしないと、うん、で格通の記者を指して、うん、あんたのとこの安城くんもそうや、いや敵がいっぱいいるんで名前を間違えてしまった、あんたんとこの安西いい加減にしないとなんていうかね、俺も来年引退する身なんだけど、考えるとこの業界の害虫みたいなやつは徹底的にやりますよ、本当に本当にやりますよ、うん、ごめんなさい、これは、ちょっと笑っちゃいけないんでしょうけど、いや、もうこれ24年前のことですので、うん、ここはまあ笑っちゃいけない、現場にいたらそれは笑えませんけれども、笑えないですけど、ここでね、安城さんと名前を間違えるっていうのがすごいポテンシャルですよ、やっぱり前田明さんは、いやいや、その格闘の安西さんっていらっしゃる、うん、いますね、いらっしゃいますね、で
安城と安西は間違えます明らかに間違えます。これは前田さんが悪いわけじゃない、うん、あ、間違える、うん、安城さんと安西さんが悪いです。両方とも嫌いだそうですよね、両方とも敵だみたいな意味合いがあったのかもしれないですけれども、はい、うんうん、だからもうこの辺からこうだんだんこうそのイライラが自分の言葉によって加速していくわけですよ、うん、どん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 、はいはいはい、どうですか、もうちょっと続けますか。あ、もうこれ全部行きましょう。全部行きますか。全部行って途中でこう切るんです。あ、本当ですか、はいはい、じゃあちょっと、ごゆっくりお話しください。切る切らないっていうのは置いといて、はい、読み上げますね、はいはい、だからね、悪いけど高橋くんの営業活動にはね付き合えないんですよ、うん、特に鈴木お前出てこい、うん、鈴木っていうのは鈴木稔選手のことですね、うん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 、特に鈴木お前出てこい、それは言いたい。これちょっと待って、はい、誤解のないように言いますけど、これは1997年当時なので、そうです、はい、2020年21年か、現在はもう前田さんも鈴木さんも船木さんも、うん、それぞれやっぱり大人になって、そうですね、前田さん船木さんも完全に蜜月関係と言ってもいいぐらい、まあ、信頼関係ができて、うん、はい、まあ、再構築されてますよね、うんうんうん、で今前田さんと鈴木さんはどうなんですかね。あんまりお互い名前は出してないと思います。良好だと思います。そうですか、直接は、直接というかそういう会う機会はないでしょうけど、うんうん、鈴木さんも鈴木さんでやっぱり若気の至りをも多々してある方なので、だから前田さんに対しては申し訳ないっていう、ありがとうございますっていう気持ちは持ってらっしゃると思います。はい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 。だからあれですよ、もうこれね話それますけど、続けて、続けるってのは僕が終わった後に続けてもらいたいんですけどややこしい指示を出しますね、はい、あのね、有形の選手ってね、付き合いがやっぱ濃いんですよ。うん、特に新生優の時っていうのは、はははは、付き合いが濃いっていうのはどういう意味合いでですか。濃いっていうのはもう常にこうやっぱり練習でもそうなんですけど、うん、いらっしゃるんですよ。前田さんがですか。あのね、なんて言えばいいのかな。いらっしゃる。いや、いらっしゃいません。どういうことですか。そのね、特殊じゃないですか。僕、その UWF の世界、新生 UW の世界って特殊なんですよ、うん、で、何が特殊かって言われるとちょっと困るんですけど、やっぱりね、こう根本的なことで言うとね、もう、戦争なんですよ。戦争、うん、戦友なんですよ。うーん、僕の目線ですよ。僕の目線から上の方を見て、はあはあはあ、思う、感じることは、うん、で前田さんから、まあ、下を僕らを見ての感じ方は違いますけど、僕は思うね、やっぱりね、戦友なんですよ。ああ、それはたとえ先輩であれ、はい、後輩であれ、はい、はあはあ、もう本当深い戦友なんですよ。あるいはもう家族以上の踏み込み方するんで、だからみんな、まあ、ぶつかったり、うん、なるほどね、はい、離れたりするわけなんですよ。もう愛憎の愛も憎も度合いが深いんでしょうね、うんうん、だちょっとやっぱり、うん、大家族が暮らしているようなもんですね、うん、新生いうのと。なるほどね。だその中でもう仲の悪いやつは仲の、うん、仲の悪い方は仲の悪い、まあ、兄弟同士とかでも骨肉の争いになる時ありますからね家族とはいえ、うん、そうですね。でもね、根本はね、やっぱりこの記憶の脳裏の片隅には、うん、いるんですよ、うん、皆さん、うん、僕はそう思うんです、うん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 、だから前田さんと高田さんが、まあ、当時仲悪い、うん、仲悪かったですけど、うんうん、でも数十年後に、うん、やっぱりあの頃はみたいな話になるわけじゃないですか、うんうん、船木さんと、はいはいはい、前田さんも、はいはい、でもやっぱり奥が根本が深いから、うん、だからすぐ分かち合えると仲良くなれるんだと思います。僕も割と諸先輩方は距離はあるんですよ、うんうんうん、その距離があるっていうのは
僕があえて距離を取ってるのかもしれないんですけど、うん、もう恐れ多いっていう気持ちがあった、うん、だけど